寒くなってきたね。なんか寒いのと暑いのとね、こう交互に来てるような。趣味ですか？趣味。趣味。はい、皆さんこんにちは、音頭ごとくです。今日は、中国憲法の違憲というね、武術についてお話ししたいと思います。違憲という武術は比較的に新しい武術なんですね。完成したのはおよそ70年前というふうに言われております。この違憲という武術は私も非常に興味があってですね、現役時代から勉強したことがあります。この違憲という武術は、人間の、ね、持っている元々のエネルギープラス精神のイメージを融合させるという、ね、新しい武術だったんですね。練習法も型などはほとんどなくて、単刀という立った状態で、まあ、座禅、立禅というんですけども、立った状態で、自分の、ね、精神エネルギーを高めながら、なおかつ体と心を融合させるというね、そういった感じの練習法をしておりました。この違憲の創始者は王光才先生という方になります。この王光才先生は敬意憲とか、まあ、中国憲法で有名な敬意憲とかね、動物の形をこう型に取り入れている武術なんですけども、そういった武術とか少林拳とか、そういうものを、さまざまなものを、学んでいいところだけを集めて作り上げたのが違憲という形なんですね。この違憲は周りの武術家にもすごい認められていて、大成拳、まあ、ことを成した、完成した武術だというふうにね、皆さんに言われていたそうです。この王光才先生、実力も相当なもので、数ある達人の中の一人に数えられているそうです。で、最もね、これを皆さんに注目してもらいたいのは武術としてではなくて、イメージの力が現実化するというものをね、皆さんに知ってもらいたいんです。イメージの力をいかにして具現化させるか、これがこの違憲の最も注目すべきところです。はい、皆さんいかがだったでしょうか。違憲という武術は心と体をつなぐというね、一つの方法だと思いますので、日常生活、スポーツ、武術、格闘技ね、何にでも応用できると思います。もしね、興味ある方は違憲という武術を調べてみてはいかがでしょうか。はい、本日は以上になります。音頭ごとくでした。趣味ね、無趣味だな。読書。